観光農園の長男の動画が始まるよ。そこから直接降りるんですか？いや、危ないですよ。危ないですよ。はい。行きますか？皆さんご注目ください。でもちろん直接飛び降りるんじゃなくて自転車でっていうことですよね。こういう感じで。はい、今日のスタグルは、食べるぶどうジュース山梨メイド株式会社。うわ、濃い。なんか丸ごと使ってあるらしいです。